で今回はね、ホンダの CT125 ハンターカブというものですね。でこれは、ものになっていて。こういうふうにホンダ CT125 ハンターカブというものでなってますね。でほら、こういうものもミニカーってあったんですけども、しばらくちょっとミニカーどうかとかいろんなことがあってね、それを出せずにいて、その間溜まっちゃったんですね、何ヶ月分かね。で、こういうふうになってるんですね。で、これは、こう立てかけることが確かこれできるんじゃないかな。スタンド立てかけて書いてあるんで、あ、なるほど、こういう風になっていまして、これでちょっとお待ちくださいね。持っているので、これでこう置いて、でこうやってなるのかな。なるとほらこうなるということで、結構最近のやつはね、こういう人形とか透明な人形とかつけててね、まあこれはいいですよね。で、これは、ですね、CT125 がハンターカブといって、これは、CT125 がハンターカブは、2020年6月で発売された、原付自主のレジャーバイク。で、元は、2019年10月に開催された、第46回の、東京モーターショー、2019において、CT125 という名式で、参考出品されたコンセプトをです。で、その際のプレスリリースには、オフロードの走破性に配慮した作りと、冒険心をくすぐるデザインで、スーパーカブシリーズの新たな価値を提案や、かつての CT125 コンセプトを受け継ぎと当たったように、従来の CT110 ハンターカブをイメージするデザインが特徴だと。で、ベースとなったのは、スーパーカブ125、C128、125、2018年生ながら、フロージ層の走行にも対応するために CT125 のフレームに対し、ヘッドパイプの補強はレアウスアームの延長を施し、排気量 124cc の空列4出と短気筒 COH エンジンは排気化を長く取ることで、よりパダレス化を感じられるものとなっている。CT125 との差異差は、ドリブン、リアスプリットの先、波数、低調にもある。CT125 の 36T よりも大きな 39T を採用。これもフロージにとことこと走り抜けることを解決させたものです。タンク容量も CT125 の 3.7 リットルから 5.3 リットルまで大型化。CT110 の 5.5 リットルと近かったため、セルフスターター付に加え、キック式で作動可能。フロントブレーキも ABS、アンチロックブレーキシステムを標準設置。で、2022年12月に仕様変更を受け、平成32年、令和2年、排気規制を組んで、これまでよりロングストローク化された新エンジンを採用。排気量は 123cc となって、で、ホンターカブの生まれ故郷のアメリカ市場ではトレイル125という名式で、2020年11月にですね、まあ、販売をされていたものらしいんですね。で、それが、まあ、このバイクだと、ことみたいです。まあ、なかなかこうかっこいいです。CT125 というのは昔、トミカでもね、赤いやつ、レーシング仕様のやつを出されたときありまして、もうあれな、売ってるときはね、ほんと買いやすい値段だったんですけど、別版になったとき急に高くなっちゃってね、もう2000円でも買えないかな。2000円近くぐらいはして、非常に高額に、まあ、なってしまったんですが、なかなかのね、希少品になってしまいました。でもこれはこれでね、
この CT125 のバイクというのがなかなか面白くてね、人形に作り込むし、このバイクのほら、この排気管のところ、あんまりバイクには詳しくないんだけど、こういうところとか、ちょっと一見すると郵便車みたいな色してるけど、まあなかなかいいなという感じの、バイクですね。どうもありがとうございました。